僕はトーマ。現在とある飲食店のゴミ捨て場にいる。食べ物を探していたけど何も見つからなかったんだ。君、友達になりたいのかい？だけどごめんね、僕はもう長くないみたいだ。お腹が空いて動けないんだよ。友達を作るなら他のところに。ああ、その時お店の店主がゴミ出しに来たんだ。あの何か食べさせてくれませんか？もう一週間もまともに食事をしていなくて。それで僕は何か食べるものを懇願したんだけど、うわー、まともに取り合ってもくれなかった。実業家のヘスロン氏が2兆円でアンダイン社を買収。今月末から同社の CEO に就任することが明らかになっており、この太めでコシのある麺、そしてあっさりとしながらも奥深い出汁の旨味と香り、うまい、うまいぞ。そいつはどうも。俺の名前は片桐明也。ここは俺が経営するうどん屋、鶴餅製麺だ。閉店？何？こんなに美味しいのに。ありがとうございます。でもこの客足はもう限界で。なんだか味が薄いな。よくある味ってか、ジジくせえよな。全国津々浦々2万軒以上あると言われるうどん店。特にここら一帯は競合ひしめくうどん激戦区だ。最近じゃ柑橘系の出汁を使った新感覚うどんやエスニック系カレーうどんなど、若者の舌を捉えた奇抜なうどんがトレンドになっている。お客さんの思考はだんだんと移り変わってきたんだ。この店は亡くなった妻と一緒に作ってきた店なんです。小麦粉など原材料費の高騰や消費増税、味や値段を変えたくなくて創業から15年間何も変えずにやってきましたが、シンプルな昔ながらのかけうどんじゃもう太刀打ちできなくなってしまいました。そうか。そう、俺はつい先日店を畳むことを決意したんだ。あなた、次はあっちよ。ああ、会社員時代俺たち夫婦は2人でよくうどん屋巡りをしたものだ。そんな俺たちのうどん好きが高じて、俺は一念発起して脱サラ。15年前このうどん屋を開いた。だが妻の由美に病気で先立たれてしまったのだ。妻と試行錯誤したあの日々は俺の中でかけがえのないものとなってる。どうだ、出汁の配分を変えてみたんだが。うん、いい感じ。あの日に戻れたら、そう思わない日は一日たりともなかった。もっとたくさんの人に俺たちのうどんを食べてもらいたかった。やっぱりお前がいないと俺は。本当はもっと店を続けたかったが、俺一人の力ではやはり限界があったんだ。ああ、こっちです、こっち。このボロい店がそうなんだが。その時外から何やら声がして。だいたいここら辺に券売機を置いてたな。え？近所の人気店うどん屋ガッツの店主が業者を連れて俺の店に侵入してきた。あら、まだ営業してたのか。人の店で勝手に何をやってる。何って、この店もうすぐ畳むんだろ。そうだが。だから跡地に俺の店の2号店を建てようと思っていてな。どうやらうちと違って売り上げが好調らしい。そうか。閉店するなんざお気の毒だな。ま、無理もねえが。何？だってよ、そんな古くせえうどん流行らねえよ。地味だし。実家の母親の料理じゃねえんだからよ。この時俺がどれだけこいつをぶん殴ってやりたかったことか。私ね、この店のうどんを世界中の人に食べてもらうのが夢なの。うどんか。絶対に受け入れてもらえるんだから。だが俺は耐えた。そんなことしてもこの現状は何も変わらないし、妻ならそんな俺をきっと止めただろうから。そんじゃな、また来るわ。潰れた後に。ごめんな、ユミ。もう、ダメだ。僕はついに空腹が限界に来た。歩くこともままならなくなって。僕はここで。さあ、行きなっちゅった。僕にはもうあげられるものは何もないんだ。何よあの子、汚いわね。おい、見ろよ、あのガキの首元。貧乏そうなくせに、やけに高そうなネックレスじゃねえか。いただいちまおうぜ。おい！
お前たち何をやっている。すぐにその汚い手をどけろ。警察を呼ぶぞ。失礼しました。あなたたちも見てないで助けたらどうです。もう行きましょう。気がつくと一人の男の人が僕に傘を差してくれていた。誰？その人はなぜか片手に丼を持っていて。これ食べなよ。え？おいしい、おいしいです。俺は出前に行く途中、道に倒れているなんだかボロボロの少年を見つけた。熱々でツルツルのコシのある麺、甘いお揚げにはジュワッとお出汁が染み込んで、おいしい、とってもおいしいです。そんなに焦るなよ、やけどするぞ。とても腹が減っていたようだから、お客には悪いが持っていたうどんを食べさせることにしたんだ。こんなおいしいもの初めて食べました。これなんていう料理なんですか？君うどんを食べたことがないのかい？はい。しかもこの少年はうどんを食べたことがないという。そして俺はその後少年を店に連れてきた。雨でずぶ濡れだったからだ。出前先に別のを作って持っていく間に少年に風呂を沸かしてやったんだ。すまないな、子供用の服はなくて。いいんです、ありがとうございます。おっと、君にも食べ物をやらないとな。うわー、大きい鍋、これでうどんを作ってるんですか？すると少年は厨房を見て感動しだして、土産貫禄上5杯、うどんは水と塩分のバランスが重要なんだ。夏は3杯、冬は6杯。夏は冬に比べて塩分濃度が高くなるからな。季節も考慮しなければならないほど鍋に入れる水の分量が大切なのさ。へー。麺の表面は水分量が多いが、芯の部分は水分量が少ない。この差こそがうどんのコシを生み出す秘訣なんだよ。奥が深いな。僕うどんが大好きになりました。そうかそうか、どうやら少年はうどんを気に入ってくれたようだ。でもなんで僕を助けてくれたんですか？他の人はみんな邪魔そうにしていただけだったのに。いや別に理由はないけど。そうですか。というか逆に聞きたいんだがな、君はなんであんなところで倒れていたんだい？見たところ近くに親もいないようだ。このご時世に行き倒れなんてよっぽどの理由があるに違いなかった。家出をしてきたんです。家出？パパと大喧嘩しちゃって。パパなんて知らない。少年は祖母の家に向かう途中に迷ってしまったという。なるほど。でもこれから家に帰ります。やっぱりパパとちゃんと話さなきゃと思って。そうか、それならよかった。だけどこのご恩は忘れません。絶対にまた来ます。もうその頃には店はないだろうが、俺はあえてこの店が閉店間近だってことは言わないでおくことにした。そして不思議な少年は去っていった。高そうなペンダントをしているのに身なりはボロボロ、それにうどんの存在を今まで知らなかったという。一体何者だったんだろうか。それから1ヶ月の月日が経った。今日が俺の店の最終営業日だ。やっぱりうまいな。こんなうまいうどん食ったことねえよ。アントンさんが知り合いをたくさん連れてきてくれた。こんなにお店に人がいるのを見ると少しだけ店じまいすることを惜しく感じてしまう。すまない、もっと早く宣伝活動をしていればよかったんだが。いいんですよ、すべて僕の実力不足なんですから。だけどきっと妻も喜んでます。皆さん今日は本当にありがとう。その時店の前に見るからに高そうな車が停車した。なんだ、ここらでは珍しい高級スポーツカーだった。すっげえ車、どんな金持ちが乗ってんだ。するとその車から、君は？先日俺がうどんを食べさせてあげた少年が降り立った。パパ、この人があの時助けてくれた人だよ。君が？そして少年がパパと呼ぶ異国の男性、その顔にはなんだか見覚えがあるような気がして。すると次の瞬間、おお、君にはなんと感謝をしていいか。ね、少年の父親は俺を強く抱きしめた。この人が君のパパ？うん。どうやら少年は父親に先日の件を伝えたらしい。それでわざわざお礼を言いに来てくれたのだ。あ、この人、世界的実業家のヘスロン神谷さんじゃないか。えぇ、そう、
少年の父親は人工知能や宇宙開発まで手掛け、あまたのビッグ企業を創業し、 CEO も務めてきた天才実業家だったのだ。こんな辺境の地にいるはずのない超超超大物だった。息子が迷惑をかけたようだな。あれ、でも息子さんとは国籍が違うようだが。おばあちゃんがこっちの人でね、僕はクォーターなんだ。そう、少年は世界的資産家の御曹司だったのだ。そしてその時ふと思った。君家出をしたって言っていたが、一体どこから？ちょっと海の向こうから。少年は家を出た勢いで貨物船に乗り込んで密航、海を越えた家出をしていたのだ。なるほど、海外育ちならばうどんを知らないのも合点がいった。だけどなかなかおばあちゃん家にたどり着けなくて。それで10日間も一人異国の地をさまよい、食べることもままならなかったそうだ。国内を探しても探しても見つからなくてね。それも当たり前さ、この子は海を渡っていたんだから。しかしある時ひょっこりと帰ってきてね。パパ、うどんは食べてきたよ。うどん？遠い異国の地である一人の優しい男性に助けられたと聞いた。それが君だ。直接君にはお礼がしたくてね。この盗まれそうになったペンダントも代々僕の家に受け継がれる大切なものだったんだ。そうだったのか。俺の想像をはるかに超えた壮大な話だった。ところで、もしよろしければ私もそのうどんとやらをいただきたいのだが。俺は困惑したまま親子にうどんを提供した。やっぱり美味しい。お口に合いますか？真剣な顔で麺をすする世界的実業家の鋭い視線に俺はなんだかドギマギしてしまった。世界中の美味しいものなんてとっくに食べ尽くしているだろうからな。このスープ。はい。すると突然口を開いた。香り、深み、コク、そして出汁の旨味が絶妙なバランスでカルテットを奏でている。程よいコシと弾力のある麺はつるりとした心地よい喉越し、そして遅れてやってくる小麦のほんのりとした甘みが口の中に広がる。極めつけはネギ、卵、そして鰹節のシンプルなトッピングだ。まるで主演を引き立たせる名助演俳優のようにステージに一輪の花を添えている。あなたに一つお願いしたいことがあるのだが。お願い。そして俺は翌日には少年の父が持つスジッターの社員食堂に招かれた。センキュー。ドントプッシュ。押さないでね。すごい。俺のうどんを海外の人がこんなにうまそうに食べてる。そして俺のうどんは信じられないことに社員からえらく高評価のようだった。さらにこのことが広く海外メディアに取り上げられ話題を呼び、俺の元には世界中から出店依頼が殺到。夢じゃないよな。当然の結果ですよ。それからは俺のうどん屋は引っ張りだこだ。俺はたった1ヶ月で世界24カ国に出張し、本格手打ちうどんをさまざまな文化圏の人に振る舞った。はい、お待ちと。どの国でも俺と妻のうどんは大好評。一島国のソウルフードが国境を越えて世界に認められたんだ。俺は感無量だった。その後俺はヘスロンさんから出資を受け、国内外へ店舗を拡大。閉店秒読みだった俺の店は不死鳥のごとく蘇り、瞬く間に人気店となった。ちなみにこの場所に2号店を出そうとしていたうどん屋ガッツは食中毒を出して営業を停止中、2号店どころではなくなったらしい。くそー。あの時生き倒れている少年を救ったことで亡くなった妻の夢が叶うことになるとは思わなかった。今度こそ俺は2人の大切なこの店を守り抜いていくつもりだ。